黙って運転するしかないんだよ。ガソリンと時間の無駄やめとけ。だから俺は人生ろくに楽しめないんだよ。よく岩手まで来たな。すげえでかいイオンモールがある。こんなことする必要があるのか。しのごの言ってても今日の寝床にはありつけないからさ、結局俺は黙って運転するしかないんだよ。黙って運転するよ。せっかく買ったこの ZZR1400 さんを使ってだな。こんなことできんのも恵まれてるんやけどね。恵まれてるんやけど、なんだろうな。旅して何か得れるものがあるのか。今のところね、正直ね、俺はね、得たものはないよ。何一つ。だからね、日本一周が良かったってね、現段階では口が下げても言えないね。だからもし、俺も日本一周したいなって思ってる人がいるんであれば、俺はね、全力で止める。やめとけ。見てもなんもないぞ。得れるもんはなんもないぞ。ガソリンと時間の無駄やめとけ。絶対後悔するって今なら心の底から言えるね。よかったって思った瞬間はまだ1秒たりともない。この心境がどう変化するのかわからないけど、基本的には日本一周に関して俺は反対派でございます。よくわからん。たくさんの旅人にもゲストハウスとかであったけど、モチベーションがよくわからないというか、そういうのをね、彼らはね、前人未到の場所へ行くことが楽しいみたいな感じではあったんやけど、なんでっていう、前人未到の場所に行くことがどうして楽しいのかっていう理由は説明できないの。つまり俺が面白いと思わないことで面白いって感じるタイプの人種やから、多分ね、一生理解し合えないんだろうな。だってさ、別に前人未到の場所へ行ったところでさ、それは人が足を踏み入れてないだけであって、前々からあるわけやし、なんか作ったわけでもないし、ただただすでに存在している場所を通ったに過ぎないよ。何それっていう話だから。だから俺は人生ろくに楽しめないんだよ。本当に旅行好きはよくわからん。でも盛岡には行くし、北海道も一周する。一回やってみたかったにしては重いぞ。タスクがあまりにも重すぎる。ここでやめたら本当に何にも残らんから、俺はもう日本一周するしかない。やるしかないけど、なんでやってんのかはわからん。頑張ろう。これは仕事や。4カ所目のサービスエリアでございます。夕日が綺麗やね。もうね、残りの工程がね、19分15キロということで、あとちょっとで到着してしまうんやけど、念には念をということで、疲労はね、事故の元やから。いやー、でも夕日が綺麗やね。そろそろ沈むな。岩手来てもうた。人生初岩手。よう走っとるわ。高速こんだけ走っても壊れへんな、やっぱり。こんなんさ、俺いつも思うんやけどさ、このエンジン一つで走ってるやんか。これエンジンぶっ潰れたら終わりやからさ、高速とか走ってたらもうエンジン潰れて終わるんちゃうかなって思うんやけど、意外と潰れへんもんなんやな。でもそれを言っちゃうとさ、飛行機とか今もう世界中を、今この瞬間も1000機ぐらい飛んでんのか。でもその一つ一つは結局エンジン一つでしか飛んでなくって、そのエンジンが壊れたら終わりやけど、でも事故率は世界で一番低いと。乗り物の中で事故率が最も低いのが飛行機っていうことやから、エンジンって壊れへんねんな。不思議やね。はい。別にトイレ行きたいわけでもないし、喉が渇いてるわけでもない。引き続き行きましょう。もうちょっと頑張ってもらいましょう。ZZR1400 には。タイヤがあったかい。はい。ウィンドブレーカーがうぜえな。しゃあないか。風でもわーってなるから、すげえうざいわ。しゃあないか。しんどい。しゃあないか。行こう。ヘルメットを脱ぐこともなくサービスエリアを後にしたいと思います。特にこのサービスエリアに用はない。何サービスエリアなのここは。読めないですね、これは。はい。じゃあ行きましょう。それよりもね、もう早く盛岡のゲストハウスに行かないと日が暮れちゃうから。30万人都市盛岡へ行きましょう。もうそっから先ないのか。青森には30万人都市ないの。津軽とかあの辺はダメ？じゃあ盛岡は一番最後の大都市か。東北の中では。その後は小樽、札幌とかあの辺に行くまではもうないのか。そうか。しばらくは孤独な旅になりそうやな。大都市行ったからってなんてこともないけどさ。はい、出発しまーす。OK、行きましょう。これが盛岡市街。すげえでかいイオンモールがある。これはちょっとテンション上がるな。イオンが好きっていうね、やっぱ奈良県出身の悲しい佐賀やね。ETC だよ俺は。 ETC はさ、バイクはさ、いくらかかんのかがわからんねんな。いくら3560円も取られんの？マジで言ってる？そんな取られんの？ 3560円もかかったの？たっけー。ガソリンはどれぐらい取られた？ 180 やから900、900、9、18、9リッター減ってるわけやろ？ 9
9リッターの160円やから1500円ぐらいか。仙台から盛岡来るまでで5000円かかってんの。高えー、コスパ割り。はい、岩手盛岡市でございます。東北最後の大都市ですね。どれどれ。仙台はすごかったけど、やっぱりね、大都市が近くにあるとどうしてもみんな大都市に逃げていくんよな。九州の人は全員博多に行っちゃうし、関西の人は大阪でしょ、関東の人は東京、東北の人は仙台っていう感じで、結局一極集中するんやって。集中した方が効率的やから、何もかもがしょうがない。地域の過疎化は避けられない。行き来しやすくすればするほど地域は過疎化していくから。さあ、で盛岡というとまだ全然ビル的なものが見えないですね。すごく俺の地元っぽい雰囲気を感じる。これはきついな。俺北海道ってさ、だってさ、あれさ、地図上で見たらさ、北海道こんなもんかって思うけどさ、北海道って関東丸々飲み込むよりも大きいんよな。その大きさの中をこれから走るのか、絶望しかないな。楽しめる気がしないぞ。盛岡弁とかあんのかな。仙台の人は方言全然なかったな。なんやろ、方言って思ってるよりないんやな。やっぱ九州行かなあかんわ。東北はさ、なんか方言多分あるんやろうけど、ダベとかダッケとかそういうのがあるんやろうけど、イントネーションが一緒やからみんなあんまり方言感がないな。関西とかやっぱ西の方が強いわ。イントネーションが全く違うっしょ。出だしが違うから。何してるのやけどさ、東京の人は。でも関西の人は何してるんやからさ、もう一言目から違うねんな。それでやっぱりイントネーションの違いが楽しいから。おお、岩手はあれやな、運転が荒いな。ほら別に、おおすげえ、そんなに行くのか。そんなに抜きたいのか俺を。いいよ別にいいんだけどさ、ガンガン煽ってくるね。どうしたの。そんなに煽ってもしょうがないでしょ。てかむっちゃ煽られるやん。どうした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 。煽ってくるね。すげえ煽ってくんじゃん。煽ってどうすんの。大型だよ。左に逃げるか。とりあえず左に逃げよう。こっちから行く。めっちゃ綺麗なところに入ってしまった。今日のゲストハウスは赤猫さんっていうちょっと和風のゲストハウスらしい。1泊3500円ということで、キコさんよりは若干高いんやけど、ビジネスホテルやと絶対にね5000円ぐらいかかってきちゃうから。天気は岩手まで来たのか。すげえ遠いな。よく岩手まで来たな。岩手か、よく来たな。岩手遠いな。信じられん。やたら飛行機雲が見えるな、岩手は。はい、ありがとうございます。到着をいたしておりますか。盛岡ゲストハウス赤猫。やばそうな雰囲気あるぞ。あ、これか。大丈夫かな。はい、到着お疲れ。やばいなこれだいぶやばいぞ。これで3500円取ってくんのか。マジか。内装に期待しよう。お疲れっす。まあいいや、今日はちょっとひたすらパソコンをしないといけない日やから、あんまり環境は気にしないでおきましょう。